でもかいぐらい今日電車乗ってますね、うん、新大阪にようやく着きました。あの方が住んでるとこですよ。クワガタが大好きな方が今回インタビューもなんかあるみたいですね。たかしのね、はい、ライトアパートメントにやってきました。大好きなコーラ、はい、乾杯。たかしがなんか極秘プロジェクトを企画しているということで、それについてちょっと次のハーデストマガジンでいろいろ探っていこうかなと思うんですけど、ではハーデストマガジンを愛する読者とこのサウンドボーディングを見てる視聴者の皆さんに素敵な自己紹介をどうぞ。はい、たかしです。アホで有名な、アホのたかし。いや、アホのたかしはあかんですね。北海道の一番上から九州の一番南か沖縄までスケボーで旅に行こうかなと思ってるんですよ。やばいな、それ。ブラインドタッチじゃないのがバレそう。仕事全然してないっていう線の動きでバレるよね。イラストレーターがブラインドタッチでしょ。イエス。コマンド S で保存。いや、めっちゃ良かったよ、今の。これで毎度っす。毎度毎度。たかし君、サービアチ明日やな。頑張って。俺でも、一昨年まで北海道。北海道きついね。車でも、いや、もう帰れんじゃん。あと一応熊よけの鈴とか買った。熊の場合はもう鈴じゃ無理じゃん。武器武器完全に武器。こう笑ってるけど昼間に遭遇したらどうするの？これこれ。なんか何していくの？一発目で寝袋ヒグマにあげてもったら。しかもヒグマは60キロで走れるらしい。もし行けたと思ってパッとやるんだって。やばいよ。そのヒグマに襲われた例とかはもうヒグマが村に降りていってその村を全滅させたっていう。それほんまなんじゃん。それほんま伝説。北海道。大丈夫でしょ？大丈夫大丈夫かな。はい、これ。タオルさ、ドーカスのタオル。おお。あとサウンドボーディングの視聴者さん。マジっすか。いいっすね。サウンドボーディングのあの車で、はい、早いもん勝ち。イエーイ、ありがとうございます。これからのシーズンには欠かせないです。サマータイム。なんて言ってたん、さっき。さっきなんて言ったの？ピヨピヨと、このピヨピヨね、ピヨピヨと鳴くまで待とう、青信号、ラウンラウンなんで。毎回言うてるんですか？毎回ちゃうんですか？ちょっとパターンが2、3回ある。はい、どうも、こんにちは。日は変わりまして、今日ようやく出発です。いろいろ、今日も村瀬さん来らんかったんですけど、昨日回れなかったところにちょっといろいろ回って、なんかいっぱいいただきました。ホフマンさん、古着屋さんがなんかね、T シャツくれたんです。なんかこう、合うようなありがたい。あとね、ラララ大阪のフライヤーのあの時に出てきた南本町接骨院の先生が、これ、シップ。あと、腰に巻くベルト。あとは、愛情ですね。愛情ですね。本当に先生、ありがとうございます。ゆっぴーありがとう。そろそろ緊張してきましたね。なんで俺こんなこと言い出したんやとか思ったりはするようになった一瞬思ったりしますけど、いやでもちょっと楽しみですね。ということで、僕を見かけたら気軽に声かけてください。もう元気になると思います。多分へこんでたりとかしてるかもしれないです、一人で乗るときは。一緒にセッションしましょう。スケートボードでも飲みでも何でも、はい。またそれで僕が旅から帰ってきてもね、こう大阪来てくれて僕がこう案内できたら最高かなと思います。たかしをよろしくお願いします、はい。ということで、バイバーイ。よっしゃーい。いや、もうドキドキワクワクっすよ。だって毎日風景ちゃうんすよ。俺はワクワクするけど、ほんまにそのスタート立つまではね、やっぱね。でもあれじゃない、スケートと一緒じゃないですか。あの、でかいトリックやるときにやるまではわからんじゃないですか。それと似たようなもんですよ。やったら、お、いけるやんみたいな。でっかいトリックしに行くわけやな、今から。結構そういうわけですわ。いけるかな。行くよ。